バンドをやって、それで僕はドラムを担当した映画をやりました。今日は本物の皆さんの演奏を間近で見させていただきたいと思います。期待します。お願いします。さて、私もついてきてしまいました。映画パーソナリティの松岡ひとみです。よろしくお願いいたします。8月の暑い中、昨年度なんですが、豊橋とあと、ガランボールですね、こちらの方で撮影をされました。この作品がもう間もなく公開となりまして、私もそこの現場に行きまして、本当に2秒ぐらい出させていただいております。瞬きしたら多分見過ごしてしまうかと思いますけれども、そんなわけで今日はご案内役をさせていただきます。よろしくお願いいたします。阿部さん、松岡さん、ありがとうございました。さて、じゃあ私の方から、映画の紹介をさせていただきますが、8月の26日からですね、公開になります。阿部さんが成瀬というね、鬼刑事の役をされています。そうです、はい。刑事と音楽というね、どうやってコラボしていくんだろうと思って最初びっくりしたんですけれども、それと僕こういう皆さんがやってる活動多分知らなくて、で実際この映画のお話をいただいた時に自分も楽器経験全くなかったんですよ。そうなんですか。なんで僕にこの話が来たんだろうと思って、それでも今回ね、内田監督という、ミッドナイトスノーのドライブ監督が、監督自身もその音楽の経験があまりないということで、いや共に一緒に作っていこうという話だったので、ぜひ聞いてお送りしました。そうだったんですね。鬼刑事がある時いきなりですね、音楽隊に異動になるわけなんですよ。それでも新しいこう環境で馴染めなくて、いろんなこうね、バトルがあったりとかして、少しずつ距離を縮めていって、前に進む自分の居場所を見つけるという話なんです。今あったように本当にドラム初めてなんですね。相当練習されてる。そうです、2ヶ月ちょいかな練習したんですけど、最初はそのドラムのスティックの叩き方が全然わかんなくて、それだけで1ヶ月ぐらいかかったぐらい、もう音楽のその音痴というかだったんですけど、実際僕のこの役、成瀬という役も全くその刑事畑の人間で音楽経験がないということで、
彼もなんで自分がそういうふうなことになるんだろうという戸惑うんですね、はい、だからそれを同時に体験しながら、はい、自分もこの役をやっていったという感じになりました。そうですね、音楽隊で一緒になった天童奈々さん、愛知県出身でいらっしゃるんです。ね、そうですね、そうなんですよ、そして磯村隼人さんが、まあ、刑事 の、 部下というか後輩後輩ですね、の役をやられていて、まあ、豪華なキャストでお送りするわけなんですが、阿部さんはその音楽隊 の、 活動というのはいつもどんなお仕事されているのかなっていうのはご存知でしたか？いや、全く知らなくて、はい、実際この映画で体験したというか、そういう感じです。疑似体験をされた、はい、ということですよね。いやいや、私も本当にそれは音楽隊の音楽を聴いたことがあるんですけど、あ、はいはい、実際には映画の中で初めて知りました。そうそうありがとうございます。そんなわけで阿部さんも何かご質問されたいということをちょっとお聞きしたんですが、そうですね、映画の中では僕はその現場百遍というような彼氏の堅物的な刑事をやっていて、その彼が今のコンプライアンスの時代、コンプライアンスの時代に合わなくて音楽隊に配属されるというあれだったんですけども、今回なんかどなたかもう刑事畑からこっちの世界に急に来させられて戸惑ってる方っているって聞いたんですけど、いらっしゃいました。ちょっとマイクをいいですか。阿部さんからご質問ですよ。今こちら入られてどのぐらいですか。私4月に入ったので今3ヶ月ぐらい。まだ入ったことないですか。はい、どうですか実際。僕の役はなんかすごく最初のうちは何で俺はこんなとこ来たんだっていうような精神でしたけど、今3ヶ月経ってどうですか。そうです、私も10年ぐらい刑事やってたんですけども、初めはなんでっていう感じだったんですけど、はい、今はいっぱい練習してここでいい高校できるように頑張ってます。楽しくなりました。楽しくなりました。無理しないでくださいね。本当にいらっしゃったんですね阿部さん。実際僕の、ね、やった人にモデルというのがまた今ね、今年からということですけど、頑張ってください。ありがとうございます。楽しくなってます。ありがとうございます。そうですね、阿部さんもねその役でかなり練習されたと思うんですけれども、どのぐらい皆さん練習されるんでしょうね。そう、皆さん、まあ、それぞれ入った時期違うと思うんですけど、まあ、今現在どのぐらい練習をするんですか。月何回とか。じゃあ代表の方に、はい、すみません、副隊長の永井と言います。はい、はい、愛知県警の音楽隊の場合は、政務隊といいまして、演奏することが仕事ですので、コロナ禍でちょっと、本番の数は少なかったんですけど、年間150から200回本番がありますので、で、それ以外の時間を、本番時間の以外の時間は、訓練の時間ということになっております。年間150から200もやって、その後訓練するんですか。あ、そうです、午前中に、本番やって午後訓練だとか、そういう形。すごいですね。チェックしてしまいましたね。すごいですね。本当ですよね。阿部さんも劇中で、ね、皆さんでこう、ま、マーチングの練習を、ね、はい、それもされてましたけども、はい、いかがでしたか、これ実際に皆さんで練習されて。最初はもうみんな揃わなくて、はい、ものすごい恥ずかしかったんですよ。なんで俺こんな小股で歩いてんだろうって恥ずかしかったんですけど、それも本当楽しくなって、僕は俳優になって初めてその体育会系みたいなその1ヶ月の練習があったんですけど、そのチームワークみたいなのがすごくできて楽しかったんですけど、皆さんやっぱりチームワーク完璧でした。完璧です。はい、はい、そうですね。音楽隊をされてて生きがいを感じる時ってのはどんな時ですか。そうですね、やはり、このような形で皆さんの前で演奏できる、まあ、特にコロナ禍でしばらくできなかったということもありますけども、拍手をいただけるというところが一番やりがいだと思います。いや、まさに阿部さん、この映画すごくリアルですね。映画の中ではね、やっぱり実際にこういう地元の方と触れ合って、そういう方たちを喜ばせて笑顔を得ることができる、警察の代わりとしてそういうこともあるんだって、そういうことが描かれてるんですよ。で、
やっぱりそういうものってやっぱ皆さんと触れ合うってことがすごく大事だと思うんですけど、なんかそういうことですよね。そうですね。警察の仕事の中で拍手いただける部署っていうのはもうほとんどないものですから、音楽隊はもう特殊なところだと思います。ありがとうございます。今日も皆さん大きな拍手をですね、皆さん送っていただければと思います。ありがとうございました。さて古井さん、そろそろ演奏ですね。はい、うん、はい、次は演奏は何をされるんですか。映画移動時代の音楽隊の主題歌オフィシャルヒゲタンニズムのトラウルライブをお送りします。ありがとうございます。ヒゲタンの鳴崎さんは音楽隊がそうです、音楽隊出身だったそうです。あ、俺知らんです。あ、本当ですか。で、ね、仮面出演もされているっていうことそう出てくださったんですよ、ね、お聞きしてましたけれどもね。あ、佐藤さんも見に来ましたねと思います。さあ今日は阿部さん、そうですね、撲滅キャンペーンってアポネン、はい、はい、映画にももう冒頭にも出てきますけれども、なんかこう本当全国で多発してるんですって。もうね、高齢者の方々気をつけていただきたいなって、ね、思いますけれども、たくともね、ありますよね、映画を見てても。そのこの間この映画をちょっと見てくださった方が、はい、この映画の冒頭にそういうシーンが出てくるんですけども、はい、それまでその方は全然そういう詐欺にかかるとかそういうことがピンとこなかった。でもそのこの映画を見たら本当に良かったってすごく力説してくださってね。で、冒頭のシーンちょっとそういうなんかリアルな映像が出てくるんですけど、そういう映像もありながら音楽隊になってという泣けて笑えてという作品になってます。ですからこの、映画見てそうやってね、詐欺を少しでもなくしてくださると嬉しいなと思いますので、はい、皆さんもご協力をお願いいたします。阿部さんどうもありがとうございました。さてそれではコーラル A の演奏ということなんですけれども、阿部さんもちょっとお願いしたいことがあります。映画の成瀬がドラマスティックでカウント取りますよね。今それをお願いしてもいいですか。はい、やります。お願いします。すみません、もう、はい、じゃあこの太台のところで、はいはい、さあそれでは阿部さんのカウントダウンでお願いしたいと思います。主題歌でございますね。じゃあそこに今しております。はい、それではお願いいたします。
素晴らしかったです。素晴らしかった。素敵でした。素晴らしい。今見させていただいて、本当にはっきりなんか皆さんの役割というか活動が分かりました。一生懸命音楽聴こうと思って音楽隊の方見ようと思ったんですけど、結局カラーガードの方ばっかり見たんですけどだからそこにいろんなメッセージがあって非常に分かりやすく皆さんに伝わるようにやってくださってたんで、本当になんか日本の世の中がねもっと安全になるよう皆さん気をつけましょう。ありがとうございました。本当に素晴らしかったです。音楽隊の皆さんを待っている方もたくさんいらっしゃると思います。これは映画の方でも描かれているんですが、これからも素敵な音楽を奏でてください。ありがとうございました。阿部さん、松岡さん、本当にありがとうございます。早いもので阿部さん、松岡さんとご一緒できる時間も残りわずかとなってしまいました。阿部さん、最後にご来場の皆様へ一言いただけますでしょうか。今僕が言ったことなんですけども、本当に皆さん詐欺には気をつけてくださいね。分かっていても本当に焦らされてしまうとやっぱり僕でも本当危険だなと思います。ですから一回ちょっと時間を置くとかして気をつけてください。そして僕の映画そういうのも出てきますんで、そこでも皆さん見て、結構明るい作品ですから、そういうことで皆さんぜひこの映画も勉強してみてください。今日は本当にありがとうございました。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 本日のスペシャルゲスト阿部寛さんと松岡ひとみさんでした。皆様盛大な拍手